問図のように定格電流 50A の配線用遮断機で保護された低圧屋内管線から VVR ケーブル太さ8平方ミリメートル、許容電流 42A で低圧屋内電路を分岐する場合 AB 間の長さの最大値 A は、ただし低圧屋内管線に接続される負荷は電頭負荷とする。3、5、8、制限なし。シンキングタイム。正解は2になります。こんな感じで回答できたら合格できそうな気がします。